は歩けるとこになってるね。こんなに感覚に近くなかったよね。あ、そう。多分。うん。湯の本っていうところ取ろうとして取れなくて、あの茶色いところ、あれが取れなくて、あの橋と橋の間、道路の交通次第、これってこれ通行止めの道、交通次第だな、どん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 折り越さんになるね。来年は楽になってるかな、結構ね、来年も下の方でね通行止めやってる、始まってる。だって もっと車で上まで行ってさ、ちょこっと歩いたらもう頂上だったもん、車降りたら。まあ頑張れば別に日帰りできるからね。うん。耳がおかしくなってた。あれがさ、あの、なんていうか、左まっすぐ行ったら、あそこに行くやん、車で。あそこ、あの家が建ってるやん、いろいろ、店とか。そういうのトーマスみたいに方向感覚があるからさ、じゃああそこの目の前の建物が駐車場があるやろ、うん、あそこにさ普通にあの右折しないでまっすぐ行って湯の山って言ったらあそこに行くやんね。ごちゃごちゃらしいね。下見ようよ。日差しが秋みたいな。ポカポカ。あれ見て、いっぱい並んでる。並んでるって何や。ロープウェイ。まだ。11月に来たら変わんない。変わらない。帰りも見えるとは限らない。一回樹氷見たいんだよ。シンク座ってて。あの山の右の方になんか変な岩あるよ、うん、あれあっちは山の右の一番高い山、うん、あの岩があるよね、岩あれ双眼鏡がないと見えない。あ、耳が変。追いやられてってなったら日本人がこの辺で見ないの、もうすぐだよね、頂上まで。あの白い塔があった、早い。あれだよね。